つねです。よしとみです。よろしくお願いします。お願いします。はい。さあこちら小部屋でございます。はい。はい。まあこうやって2人で生活してるんですけども、はい、よしとみさんと、で、まあ最近購入したものをちょっと紹介してみましょうという、いやもういきなりでしたよね。そうですね。なんか取ろうって言い出して、はい、やっぱりねこうやって2人でいるんで、うんうん、まあできる時に何かこうちょっとでも皆さんにお届けできたらなと、ね、はいはい、はい、思ってまして、まあ、前回は早朝トークで、うん、はい、撮らせてもらいましたけど、朝そんなに早くねえのに何が早朝だよって言われてね、はい、ごもっともですよ。そうですよ。7時はね、はい、8時かあれ8時でした。8時だよ、みんな出勤してるぐらいの。いやそうよ、はい、ですから、はい、今回は、はい、ちょっと買ったもの、最近買ったもの、はい、はいはいはい、こういうのでもいいんじゃないですか。紹介していきますか、はい、まあ言うてもなんかなんやかんや買ってますよね。ありますもんね。ちょっと吉富さんのすげえ俺気になるから、先僕からでもいいですか。はいはい、まず、うん、服がこれね、はい、あの、まあ、ずっと動画でも言ってたりするんですけど、うん、クックマンっていうクックマン、あの服が大好きで、はいはいはい、で本当にあの、まあ、ロス行ってから、あのたまたま入った店で買ってからすごいハマっちゃった服で、うんうんうん、とにかく可愛いんですよ。いや可愛いよね、カラフルで。いつもね、なんかその、はい、パンツとかもおしゃれな柄、ええ、あそうか、そう、この辺もそうなんですけど、そうそうそう、まあ西海岸の厨房の、うん、なんですか、コックさんっていうんですか、ね、はいはいはい、がもっとなんかおしゃれな感じでもいいんじゃないみたいな、うんうん、その調理人料理人か、うん、っていうので作られたファッションで、いやだいぶさ色味が、はい、カラフルだからなんか可愛いんだよね。可愛いんですよ、めっちゃ。こういう色のキャラクター、こういうの。いいね。ハンバーガーのキャラクター。いいやん、可愛いやん。で、あの、まあ、キリンのね、ズボン、イメージあると思うんですけど、うん、今回これが、この。出た！ハーフパンツ。ハーフパンツの。ハーフキリン。ハーフキリン。ハーフジラフ。夏、サマージラフ。サマージラフ。いいね。夏仕様に。あ、もうおしゃれや、もう。可愛いでしょ。うん。その料理人が履くものとしては、はい、あ、でもこれ日本人的な考えか。じゃないですか。西海岸じゃもう当たり前じゃないですか。なるほどね。こんぐらい弾けた。はい。前に。ここにポケットがあって。いいやん。こういうところに調理器具っていうんですかね。うん、もう直せるようなイメージになってるんですよ。うん、あ、だから機能性もあるのね。はい。いや、クックマン、これ どうやって、これネットで、ネットで、はい、買えます。俺代官山のなんかおしゃれな服屋さんでも、はい、うんうん、クックマン置いてあるの見たから。あのそういうあのね、クックマンとしての店舗っていうのがなくて、ないよね、はい、でそういうコラボだったりとか、うん、いろんなとこの場所でセレクトショップみたいな感じで、はいはいはい、やってるんで。結構だから注目されてるんだと思うけどな。いや、もうめっちゃ人気です。え、お値段的にはどう？これがリーズナブルなんですよ、うん、めっちゃ。日本の服って割と男物ってやっぱちょっと高いよね。はいはい、クックマンマジでなったら安って思うぐらいなんで、ぜひちょっと。え、なんかパンツでいくらとかある？パンツででもお得では、はい、お得なんですよ本当に、うんうんうん、そう、何一つ値段覚えてない、覚えてなくて、なんでだよ、なんとなくで、まあ、うん、帽子はこれはあのムチョメチャムーチョの、みんなで被りたいなと思って、はいはいはい、このめっちゃいいやん、はい、うわ、なんかこの辺の色好きやな。好きですか？好きな色だわ。ミントみたいなね。ミント、黄色もいいし、はい、いやマジで花が出るわこれ。カラフル好きなんでやっぱり僕。そうね、はい、いいですね。いいでしょ。クックマン、クックマンで、うん、続いて英語、サ
参考書を買ってんだ。なんかあのまあこれ英検準2級、うん、これから目指すことになりましたからね、はい、なりましたので、まあ、それを勉強して、アシュリーとあの、はい、最初ホットヒーヒーのやり方が変だったアシュリーですよね。よくご存知ですね。いや知ってますよ、ハッピーマンチャンネルもあの見させていただいて、 ありがとうございます。ホットヒーヒーってホットヒーヒーちょっとこんな感じだそう、ね、多分ここまで行くと恥ずかしいんでしょうねきっと。ああなるほど、ね、彼女はね、ホットヒーヒー独自のポージングでございましたけど、はい、まあこれ勉強するのと、はいはい、でこのエバーグリーン、これはね、あのエバーグリーンってなんかあれ教科書の、そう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 、エバーグリーンだっけ。そうです、なんか初めて聞く言葉じゃない気がする、これ YouTuber、 英語の YouTuber のタロサックさんっていう方がいらっしゃいまして、うんうん、その方がこの英語を勉強していく上での、うん、まずは、中学校でも分かる英語みたいな一個本があって、うんうん、その次、それ僕持ってるんですよ、もともと。で、その次に学ぶんだったらこの本かなって。エバーグリーン。はい、言ってたんで。エバーグリーン。No, no, no, no. エバーグリーン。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 うえ。えずいてたな、今。それが人間ポンプやる時の。声がエバーグリーン、うわ、そう、これがね、英語で。めっちゃむずいじゃん。でもまあ、これで基礎をしっかり固めていきたいなっていう。うわー、過去完了形と過去完了進行形だって。いや、ちょっと英語ね、ちょっと勉強していく上で、うん、1個マジで僕、引っかかるというか、うん、とこがあるんですけど、はいはい、英語を覚えたいのに、やっぱこの過去完了形とか、うん、進行形、うん、過去分詞とか、うん、そのもうそこで引っかかるんですよ、俺。日本語が。そう。はい、もう全然飲み込めなくて、そこ。確かに。時勢とかさ。そう。時勢の。いや、もうやめてってなるんですよ。英語勉強したいんですけど。日本、この日本語調べるのに辞書買わなきゃ。本当に。うわ。なんちゃら分子とか、そう、もうなんか算数やんなりますよ。いや確かに、なんとか分子足す、はい、過去分子、そう、 B 動詞とかね。ちょっともうマジそこが難しいんですよ、もう。いやこれ大変だわ。まあでもこれしっかりね、ミシ、あ、全然こんな、いや遠いでしょこっから。いやいや、もうこんなやつを常さんが読んでるんですよ、はい、そうですよ、絶対分かってないと思うこれをしっかりエバーグリーンね、頭に叩き込んでですよ、うん、やりたいなと。すごいね、思ってます。はいはい、あとはサプリメント、毎日飲む酢酸菌。酢酸菌、はい、どういう、これしかもちょっと試しで買ってみたんです、うん、っていうのもこれ、何でしょう、ここに書いてるんですけど、うん、花粉、ほこり、ハウスダストなどによる鼻の不快感を軽減する。はいはいはい、はい、僕ハウスダストアレルギーなんで、うんうん、そういうの今までやっぱ耳鼻科に通ったりとか、うん、まあなんだろう、そう、薬で、はい、もう、はい、なんかたまに急にひどくなったりするんで、薬で抑えたりとかしてきたんですけども、うんうん、で、そのなんていうんですかね、定期的にこれを治すために定期的に病院に通うっていう方法もあるんですよ、はいはいはい、ただそんな時間もないじゃないですか、うん、でも、うん、なのでこういうのを毎日飲み続けると軽減されるっていうのが免疫みたいなことなんですか、みたいな、多分この何でしょう、アレルギーがのー、なんて言うんでしたっけ、日本語苦手やなんとか改善、体質改善、体質改善、いやめっちゃ普通のめっちゃシンプルなことだった。体質改善、体質ね、改善される、内側を入れ替えるというか、はいはい、そうなんです。ちょこういうのちょっと飲んでいって行こうかな。酢酸ってでも酢、お酢から
みたいなことだと思うんですけど、もう酢酸ってなるとようわからんけど、はい、まあ、いろんなこういうサプリメントがあるんですけど、まあ、キューピーさんが出してるやつだから、ちょっとなんか信頼おけるなと思って、はい、ちょっとそういうの本当に常には取り入れるもんね、はい、美容もそうだけど、あ、ビタミンとかも飲んでますからね、うん、だから美意識が高いんだよね、本当もう体のこの健康である感じっていうか、はい、健康では痛いんで、やっぱりまあまあ、なるほどね、はい、あとはあとお水、お水、はい、最近2リットルの水を段ボールで買うようにしてて今、それその何オゼの美味しい水、なこれは何でもいいんですよ、何でもいいんですよ、こだわってこれになってるわけじゃなく、はい、安い天然水を箱ごと買うっていうのを、はいはい、あの今、そしてもう飲んで飲んで飲んで考え体内のそうあれを入れ替えると、そうです、まあいいことですね、はい、意識して1日でまあ2リットル飲むようにはしてます、うんうん、なるほど、はい、っていう感じですかね、はい、はい、じゃあ吉見さんどうでしょう、私ですかね、はい、私どれからいこう、まず、まあ、一番前のやつからいきましょうか、はい、これ、まあ、まあちょっとパン系多いですけど、まあ、雑誌ですね、雑誌ちょっとなんか気になっちゃって、コンビニとかで全然売ってるんですけど、雑誌ね、驚くほどうまいパン2024なんかいろんなパン屋さん載ってるってことですか、そういろんなパン屋さんが載っていて、はい、こういうね、なんかうわうまそう、いろいろあって、あのヨシトミーツでご紹介させていただいた、はい、須藤さんのパンももうこういう1枚目のところに、すごこれすごないですか、東京パンコレクション、このマカロンのね、これ見えるかな、見えると思います、あとで写真撮っていきます、このマカロン、はい、はい、こういうねマカロンの、うん、を使ったパンも、これでも須藤さんに行けば、はい、よく見ますけど、ね、あ、そうなんですね、いやすごい名物商品なんですかね、名物商品、はい、デニッシュの感じのね、そうだからこういうのもチェックして、はいはい、さすがっすわ、そうだから大人の週末マチパンベストもうこれも気になっちゃってヨシトミーツが続いていくわ、これは。そう、多分ね、もう食がね、はい、好きなんでね、うんうんうん、そうそう、だからいろんなね、この東京の街、うん、東京以外も載ってたはずだけど、うん、これパンも見て、うまそう、ちょっと食べに行こうかなみたいな、いいですね、いいですね、そう、なんかね、雑誌をね、うん、昔からあのコンビニでね、はい、割と立ち読みするのが好きな、ああ、そうなんですね、タイプで、なんか最近読めないとこ多いけど、はいはい、でも表紙見てやっぱ気になったらね、うんうん、ある程度こういうテーマに沿ってまとめられていて、はいはい、でなんか写真も多くて見やすい、はいはい、なんかねネットとは違うね、でしかもなんか、はいはいはい、関係ない、うんうん、自分がこう調べようとしてたもの以外の情報も偶然こう目に入ったりして、うん、なんやこれってなって気になって調べるとかっていうなんか広がりがあるから、そうなんかねパン以外の全然週刊誌とかでもいいと思う、なんかダイレクトに入ってくる気がします、そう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 、でもまあ雑誌はなんかこういうもんですね、これはね違う、これはまたちょっと料理本になるんですけど、めんつゆさえあればっていう、これ俺ブログに書いたのかな、あの20代の時に東京出てきた時にうちの母ちゃんから授けられた写真で、それをあの紛失してたんですけど、うんうん、あの再び見つけて買いました。買いました。このめんつゆがあれば何でも作れるみたいな。何でもいけるぜみたいな。そう。すごい。これをね、なんか本当一人暮らし始めた時にね、重宝してたの、うんで、いろいろ作って、こういうタレとかもね。めんつゆさえあれば、何でもできる、空も飛べる、めんつゆさえあれば、そう、なんかもうこういうのも見て、はい、最近もね、うん、チームに料理、調理ブームの流れがあったりしますから、まあねうん、だからちょっと料理やろうと思って、これ見て、はい、でそんな流れで、はい、その調理ブームに、まあ、の流れに合ってるのかな、この、うんうんうん、こちらね、
手作りラムレーズンをラムレーズンやってみようかと思います。自家製ラムレーズン。ラムレーズンって何でしたっけ。アイスとかの、はいはい、に入ってる、そう、あのね、洋酒のラム、あ、はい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 、ラム酒に、はいはい、レーズンをつけて、溶くだけでできるんだ。食べるんですよね。 そうだからバニラアイスとかにちょっとそのレーズンとラム酒の汁をちょっと垂らして、うまそう、食べるみたいな。これなんか自家製ラムレーズンっていうこのもう字がフレーズがね、うん、めっちゃ良くない、はいはいはい、だからちょっとで調べたらめっちゃ簡単に作れるから、だからレーズンも、はいはい、ちょっとこういう緑の、ああはあはあ、色3種とかもあるから、だから普通のレーズンだけじゃなく、はいはい、ちょっと色味のあるものもいいですね、つけてみたりとか、あとだからそれに加え、うん、レーズン以外もさ、え、そんなんできるんすか。なんかドライフルーツをマスえメロンとか、これ100均で売ってて、はい、みかんとかアプリコット、はい、パインもありますよ、はい、だこれもちょっと、あ、試しにね、ラム酒に合わないかな。合うんかな。いや、どうなんでしょう、まあ、レーズンが結局一番合うんだろうとは思うけど、うんうんうん、ちょっとこっちも、まあ、まあ確かにフルーツ漬けみたいな、いいっすね、ドライフルーツ漬けみたいなのやって、ちょっとアイスをいつかね、あ、次また取りましょう、取りましょうよ、作って、うん、アイスにつけて食べたいなとは思ってますよ、はいはい、だからそれ用の瓶とかもね、はいはい、いろいろ買ってきました。で、あとこれかな、はいはい、あ、メガネね、うん、こんな2人でね、こんなこんな2人が同居やらしてもらってますよ。やらしてもらってますね。これは、はい、サングラスではなく、うん、よく見るとこうちっちゃくね、てんてんてんと穴が開いてるんですけど、はい、こうやってこれ越しにこうやって見る、うん、見て、でなんか目を上下左右こう、うん、1日3分ぐらいでいいって書いてあったんだけど、あ、そういう風にするやつ、そういう風にこうやると、はい、ピントを合わす、うん、ピント調節能力みたいのが、はい、良くなっていくみたいな、うんうん、それトレーニングに使えるよっていうメガネなんですよ。はは、だからもう見えてるんですか。見えてる見えてる、全然見えてる。だから見えてる、見えてて視野がこう少ない中、はい、キュッとこう多分合わすっていう、なるほどなるほど、ことでピントが合うように、うんうん、はいはい、なんかね、目はいいんだけど、うん、そのピント調節能力はね、マジで弱まって、なるほどなるほど、霞むんですよ。筋肉ですよね、多分その目のね、こう、あ、こういうね、そうなんかな、うん、そう、だからね、これをかけながら、だからちょっと部屋の中もうろうろしますけど、この前でこのまま出てきたからびっくりしましたけどね、うん、これでね、はい、おざーすボケみたいに見えるから、うん、でもガチですもんね。これかけてリンゴかじってる時ある無言でワイルドすぎるやろそう、でもこんなん100均だったからか、うんうん、まあちょっとやってみようかなと思って買ってみました、はいはい、であとこれも100均で、うん、これな、牛、牛、シマウマ、なんかようわからんけど、はい、こいつは安武の、はい、あの誕生日企画の時に、はい、ありましたね。そう、ちょっと前にね。そう、あれを僕が買ってきたのはこれですっていう、うん、まあ、ボケ用に買ってきただけのやつ、はい、直前で、はい、やっぱやめとこうってなって出ることはなかったという、途中で気を付けちゃいました。うん、これなぁと思って。で、ホットヒーヒー人形、はいはい、出してました、ね。木のやつね、うん、変わってましたけど。はい。あとは、オートミール。オートミール？うん。オートミール好きでしょ？好きですよ。今日、え、分かってる？え、どういうことですか？オートミールが何か。え、オートミール。今なんか怪しい感じしたから。いやいやいや、ある。知ってますよいや、めっちゃ怪しいやん。いや、ボケようか迷いましたけど、うん、その食べてます、食べてました、うん、家では、はいはいはい、
最近は食べてないですけど、常嫁さんがやってくれてたというか、なんかもう普通に売ってるじゃないですか、そのオートミール、これとプラス、うん、フレグラっていうやつかな、あの僕ずっと食べてる。フルグラじゃない？あ、フルグラか。牛乳入れて、こんなフルーツが入ってる。そうです、はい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 。食べてたんで、ちょっとちゃう。いや、フルグラともちょっとちゃうよ。あれ、グラノーラですよ。はい。違うんですか？そういうやつじゃないんですか？うん、なんか、もっと、なんていうか、粒が粗いっていうか。もう、これを、こうやって食べてるんですか？いや、全然分かってないやん。もう分からん、そうやって食う人もいるんだ。牛乳でしょ？だから牛乳とか、はい、俺全然水。水でっていうか、うん、水で。飲むんですか？違う、あの、なんていうの特これ俺もなんか間違ってるかもしれないけど、はい、でも普通に水入れて、うん、これ入れてでレンジでやったりとか、別にそのままお鍋で全部新しい。いや知らん、そうやってやったら、はい、なんていうの俺ご飯の代わりにこれでご飯みたいに、そういう代わりになるやつなんですね。そうだから繊維のすごいやつだから。繊維の話聞いて。そうだからいろいろだから作れるのよ。へえ。ご飯もそうやし、なんかそうお菓子とか、要は小麦のものとか。面白い。なんだろう、説明合ってるかな。玄米の中に入ってるやつみたいな感じですか。その玄、わかんない。なんだろう、説明ちゃんと説明。大粒麦。の、うん、まあどういうこと、肺のなんかってことなのかな、わからん、ちょっと。でもまあ体でいいですよね。そうだからもう繊維がすごいから、うんうんうん、あのそれこそダイエットとかにもいいし、はいはい、腸の環境をねこう良くするっていうのはすっごい。だからご飯とか代用品としても全然ダイエットとかにもいいですから。そんなんやられてたんですね。そう、全然痩せてないけどね。だからこんなん別に常さん食べてもらってもいいんで、うん、ありがとうございます、うん、一緒に、はい、使っていきましょうよ。はい、ご飯の上にかけて食べようかな。いや、そんな、その食い方。はい、まあそんな、はい、とこですかね。はい、まあこんな感じで、うん、2人で生活させてもらってますんで、はい、またなんか次回はまたこのラムレーズンの、そうね、これもアイスにつけて食べてみたいですよね、はい、いいですよね、そういうのもやっていけたらなと、はい、思っております。はい、はい、どうもありがとうございました。ありがとうございました。あ、ちょっとどうもありがとうございました。いなかったやろそれ。最後まで見ていただきありがとうございます。インスタグラムのフォローお願いします。X のフォローもお願いします。TikTok のフォローもお願いします。またお会いしましょう。